かわいいね、ミルクさん。ちょっと撮影させていただいてますね。ミルク、どんな動画が撮りたいですか？背中で語ってますね。ミルク、かわいいね。どうしよっか。全然わかんないけど、とりあえずいつもやってることなんだけど、これはいつも普通のティッシュ箱ちゃん、ティッシュ箱ですか。こんな感じ。ごめん。うん、そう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 、ご飯あげますよね。花粉症でさ、くしゃみをしていただいしてしちゃったからさ、ごめんね。イライラするよね。ごめんね。のなんかちょぴが入ってすいません。ごめんなさい。すいませんです。どうすればいいかな。なんで動いたの。それは私の水ね。そっち行っちゃった。あげに入れて、ご飯食べよう。食べましょうか。ね。うん。来ちゃった。美味しいですか？かわいいね。お子さん可愛いもんね。動画ってすごい難しいですね。撮ってみて初めて気づくことも多いですね、ミケさん。ね、ミルクさん。ですね。なんかもうずーっとミルクの、どうしたの？お腹減るよね、春は。おいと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 いて。難しいね。どうかって難しい。難しいよね。おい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 。ちょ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 。怒らないでください。うん、どうすればいいか。口がメロメロしますね。ミルク、ご飯食べる？まだ。あー、ちょっとだけ表情が。おいでおいで、おいでよ。じゃあ飲んでよ。ほら、まだご飯食べようよ。ご飯ごめんね、下手くそで。
つも病院連れて行くの私だから触られるの嫌だよね。あ、ごめんなさい、大きな声出してすいません。尻尾かわいいね。うん、違う生き物みたい。こうやってさ、めっちゃ近づいて、ちょっとミルクと一緒にストーブで温まってる感じを演出しましょう。ね、ミルク。よいしょよいしょ。ミルクかわいいね。この間から、あ、ここに。あ、手がでかっ、ここの白足のこのはみ毛がもっとはみ出てたんですけど、うん、割と尻尾が手に触れててもあまり怒らないのでありがたいですね。うん、かわいい、この毛かわいい、はみ出てるこの白い毛かわいいですね。真剣ですね。ミルクさん、